せーざ、どうもリサです。スメです。ノリマンです。はい、ということで本日は登録者5万名様ありがとうございます。感謝質問コーナー開催。はい、ということで ありがたいことにチャンネル登録者様5万名様をお迎えできることができている未来が見えているので、この動画を今撮らせていただいているという状況なんですけれども、そうですね、行ったと仮定して今撮ってるんですけれども、まずちょっと初めにありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということで本日はこんな感じでね、のりまんのインスタの方で質問をね募集させていただいたので、はい、その中から答えたいなと思います。個人情報言っとく、さっき来てない。個人情報せやな、うん、P 入るんですよね、はい、1998年4月28日生まれ B 型、MBTI は ENFP です。うん、一緒の方に言えるかな。せーの、1999年3月28日 AB 型。 INFP は ENFP ですか。 INFP 乗車やろ、なんで乗車って言って。お願いします、ね、お願いします。はい、じゃあ来たやつを言いますね。はい、お互いの相方じゃないと許せてないところ。はいはい、全部本当にめんどくさいです。この子はなぜかここまで頑張ってこられています。ありがとうございます。あー、待って、何やろ。ドタキャン、うん、言うと思うかな。ドタキャンとか時間に遅れる日とかめっちゃ嫌いやねんけど、フナッシーと出会ってからだいぶ緩和された。だからこれはちょっと成長したところにつながるかもしらへん、うん、じゃあ次、まず1、お互いの第一印象と今の印象。はいはい、第一印象はすっごい今の印象としましては、まあ見た目の割に中身はまあまあまだまだまともな方なのかなっていう風な印象は持ちますね。たまに堅苦しくてめんどくさいこともあります。そうですね、まあ第一印象はおもろそうな子でしかない。 でもめっちゃ浮いてた。そう、浮いてた浮いてた。一匹狼タイプなのかなって感じですよ。浮遊じゃなくて今の印象、一匹狼やけどそう見せてるだけで案外一人は寂しいよっていうタイプ。印象じゃないよなこれ。で、じゃあ次に相手のここが成長したなってところ。はい、まあ若干人に合わせるということができるようになったこと、あと自分の考えが世の中の全てじゃないっていうことを若干分かりだしたのかなっていうところはひしひしと感じていますね。はい、めっちゃおもろいやん。企画ですね。はい、なちゃん何が成長したの。何成長してるやつみたいやんけお前。でも諦める心をお持ちになられたなっていうところが、前までは結構ふなし、いやでもそれはみたいなこうちょっと突っ込んでくるところもあったんですけど、最近ははいはいはい、じゃあ好きなようにやってみるみたいなこうだんだん下がっていく感じですが、なんか成長されたなって。お互い合わせれるようになったので、人に合わせるということをね、これでも覚えた方だとは思いますね。はい、個人的に一番見てほしい、おは一番好きな動画は何。私はもうあります、たこ焼き動画。わかる。はい、これは絶対に見てください、本当に面白いです。私はあれしたやつ、これです。そうこれ何回も見返すぐらいおもろい。あとフナッシーに酔っ払いながらメイクしてメイクするやつだ。お二人でシェアハウスとかしないのですか。いきます、いっせーので、しないです。絶対にしないです。最近セブチ好きになって韓国語を覚えたいけど、どうやって勉強したらいいか分かりません。これ私が勉強した方法といえば、まあまずは一番簡単にハングルを読むのが一番なので、ハングルが読めるようになる参考書を買ってください。次文法ですね、文法を次参考書で覚えてください。自分の好きなアイドルの歌とかを和訳していってください。で、辞書でちゃんとでも引いてください。そうするとね、単語と文法と、あと周りのね、辞書の周りに書いてある言葉全部覚えることができますので。で、私は韓国のそのお品がセブチやったら五線わかる、順番やったらはい、みたいな。それを日本語字幕なしで全部見る。はいはい、なんで分かれへん方もいちいち全部止めて全部書き出して、うん、でもうもっといくと V ライブの今代わり、あれ生やからめちゃくちゃネイティブなさ発音で喋りやるやん。そう、聞くのが一番やな。そう、あやのんとかでやったらすごい覚えれる。逆にです、日本語から韓国語にすんのもやってた。ああ、なるほどな。結構覚えれる。なんかそれと一緒やからな。そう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 、だからそれもいいと思う。私たちもこのペイペイなんですけれども、私たちがやったのはこのやり方です。2人の推し一覧、いっせーのでバン、こんな感じです。今の2人の推し一覧ですね、こんな感じですね。ですね。どういう経緯でジャニーズとか K-POP 好きになったんですか。ジャニーズ入りですもんね、オタクの入り口は。そうですね、昔は嵐から入りましたから、シンプルに大ブームやったわけですから。でもお母さんも好きやったから、もう英才教育ですよ、オタクの。私は K-POP の入りはビッグバンなんですけれども、私も英才教育を。ビッグバンがテレミグッバイを歌ってたんですね、テレビのレコ台ですね。それでママがこの子たちはなんだってなって、家中がビッグバンみたいなって行きまして、はいはい、でビッグバンを好きになる。ほんで私その当時やったワンダーガールとビッグバンのコラボとかね、あったんですよね。でね、この女の子たちは何だったなって好きになったっていう感じですね。じゃあ次、正直今一番ラブな推し誰だ。ね、
今一番ラムな推し。どういう観点で？え、めっちゃ難しいけどな。同じ日、同じ時間に30秒の対面のお話し会がありますってなった時に、この子って選ぶ子。明日！はい、ふな。はい。INI にしようと。ああ！だって、あのビジュアルもう一回お話してくれ。金髪のうちに見たい。ああ、わかる。もう帰る前にな。帰る前にもう一回見たいっていうのもあって、私は、これさんのヒョンソクくんなんですけど、一番ラブな推しってなったらそれはちょっと分からへんけど、その明日30秒の対面、明日ラブな推しか、そやね、なんか30秒のやつやったらヒョンソクくんだよ。ウォーターボムでね、イケイケの感じでなんか昔のわざわいじみたいなヒョンソクに戻ったなっていうところ、前はちょっと可愛い感じで言ってましたというところであれなんですけど、そうですね、ラブな推しです。あ、そっか、ラブか、ラブやったら難しいな。え、でもラブでもほらヒロトかな。マジ？ラブやろ。え、リヒトとか言うとこか。え、チェリーさんも言っちゃった。なんか私はじゃあ今やったらでも小生かしら。いやーでもな、ラボネそれぞれの推しの好きなビジュはこれもう独特ですけど、私小生くんも金髪アホマップ、はい、これだけ一緒ですね。あ、まったじんくんも私金髪アホマップ、あのこれだけ一緒です。でもじんちゃんのあのコンビだワンマンナイの時のあーちょっとこうこうやってたやつ、あれも結構好きだった。挑発、そう、まあ結局ロングが好きなんですけど、うんうんうん、で、トロチはいっちゃん最初に出たみんなってバスみたいに座ってる、でさ、黒髪ってあんまり好きじゃないねんけど、トロチは結構黒がよくって、ハグじゃなくってやんちゃやん、あの美女って、うん、が結構好きで、リサあれでちょっと捕まれたから、あれもちょっとまだやんちゃボーイだから、やんちゃ行こうよって感じ。なるほど。私は JO1 佐藤圭吾くんは一緒言ってるけど、日プ初期のあの黒髪のちょっと短髪パーマですね。まあ JO1 になってからで言ったらオエオキとかシャイナライキとか、結局黒髪のちょっとくるってしてる感じが一生好きです。はい。で INI 西広とはもうダントツ今わかる。DXTF とダイユタはヨントンした時期、前髪があってダッシュみたいな感じの、まあダイユタは基本個人的には前髪ある方が好きだから、ラポスタの時のダイユタも結構好き。あー、わかる。好きです。今までに行ったツアーでセトリア、ステージ構成、衣装を含めて過去一だった公演は何ですか？いきます。お願いします。ビッグバンのアライブっていうツアーがありまして、京セラやってんけど、前から4列目やってんの。すごい。そうんで、やっぱり YG はもうステージの構成がすごいじゃないですか、その炎とかをさ、やっぱ近かったからいっぱい感じれて、あ、ライブってこうやんな、コンサートってこれみたいなのを感じられたので、ほんで一番行ったツアーやねん、回数も。あー、私はイニちゃんのビヨンドザダークじゃなくてブレイクザコードブレイクザコードが無理さ忘れられへんみたいな。なんか嵐ビッグバンってほんまにお金をかけるやん、そういうツアーっていうかライブが好きやったんやけど、まあラボネって比較的その大手と比べたらそこまでのお金はかけられへんってなんねんけど、VCR とかもすごかったり、衣装とかもそのあれも良かったし、演出とかも全部良かったし、どことか圧巻って感じのツアーやった、全部を込みで。待って、それで言ったらちょっと1個だけピンって言わせて、ほなもうラポネ界隈で言ったらラポスタだな。あーはー、キンキンやけどラポスタはハマるかな、ラポネの今できること全部やってるみたいなのがあって、なかったしね、今までにないくない。はい、じゃあちょっとぶっこみ系いきます。はい。こんなオタクさんとは仲良くなれないってタイプある？自分のオタクの価値観を押し付けてくる人。あー、マウント系とかもめっちゃわかる。ちょ、同担さんとかは全然大丈夫です。でも結構それやんな、それに尽きるくない？暴力系オタク。え、たまにおらん？ずっと今のわざと当たってきたよね。グッズ列でそれにね、それをだからその席とかないところでさ、行こうみたいな感じでこうやって行く系の子はちょっと、まあこれでもシンプル人間としてみたいな。まあまあそうやな、そうやな。掛け持ちはイメージなんですけど、お金のありくりはどうしてますか？え、全部に本気になりすぎない？あー、自分が買いたいものを買う、買いたい枚数買う、今の収入があるやんに伴ってない使い方はしてない。せやな、基本ずっと生きてきて、うんうんうん、私は自分にもお金かけたいし、そうそうそう、推しにもお金かけたい派やから、どっちもがいいね、うん、まあみんなそうやけど、足りひん分は稼ぐ、もうないなら金稼げるみたいな感じのテンション。あ、まあやっぱ追いつかんことってあるやん、どうしても、そういう時は自分の身なりが苦しくならへん程度に推し活する。分かる。だから推しの CD 買うために美容院行かれへんとか、なんかコスメとか買われへんとかになるのは絶対嫌やな。自分ルールやで、これは。分かる分かる分かる。できるだけそのトントンになるぐらいまで稼いで、無理な分はじゃあちょっとごめん無理ですってちゃんと言えるようにする。じゃあ続きまして、最近興味ある界隈ってある？あー、
私は最近オーディション番組が結構また来てますか、来てますので、うん、あゆめくっていうハイブから、はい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 、あゆめくとか、まあ、それこそ日プ女子もう私はあの関心があるタイプですね、うん、まあオーディション界隈若い女の子たち、女子たち、 K-POP の女の子たちは結構がっつりまではならんけど、うんうん、気になってよく見たりめっちゃ入れたりはしやんけど、はい、してますって感じかな。まあ、その K-POP また再燃してきてる部分でもその元々おった推しだから、それそれとかもそうやけど、うん、セブチとか、はいはいはい、もうなんかこうしてもう一回見漁ってみたりとか、はいはいはい、スキーズとかも見たりとか、はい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 、暑かった時思い出していくかいかんか悩みながら、そうだっ仕切ってしまったやん、もう熟して全員が全員そう、セブチスキズもその世代はな、だから行かれへんっていう気持ちもありながら、あとまあお友達がジャニーズジュニアさんをしてはるんで、まあ、そこも結構気になってはいる。結構なんかもうまた違う良さがあるもんな、それぞれのさ、沼りましたね、もうこれは完全にもう認めますね、もうこれはダメだね、もう無理、引き返されへんかも、しかもそもそもジャニーズにおったわけやしな、絶賛 DD です、ありがとうございます、絶賛界隈 DD してますからね今マジ地獄だよね今ね。オタクするとき一番心掛けていることとかありますか？これはさっきも言ったんですけれども、自分が無理がない程度に楽しむ、うんうんうん、あと自分軸を忘れない、うんうんうん、これは一緒、私は推しに嫌な思いをさせない、うん、もうこれだけですね。地下界隈とかも推してたから、やっぱそれとかになるとすごい距離近いじゃないですか、うんうん、まあ、その時に決めたことなんですけど、結構知ってるんですよね推しって。ツイッターに書いてることとか、もしかしたら目に留まるかもとか思って、うんうん、ツイッターとかもめっちゃ効果的エゴサーしてるって本人らも言ってるし、やっぱりオタクは推しの鏡やから勝手な意識はあるよな。だからそれはめっちゃ気ぃつけたり、現場とかでもそうかなっていうところはあります、ね、確かにそれはわかる。じゃあラスト、うん、これをした YouTuber はいますか？これはもう決まっていますよね。そうですね、私たちは決まってますよね。一斉ので、ゆうがさんお願いします。お願いします。お願いします。ちょっと届かない方ですけれども、りゅうがさんとあのコラボがいつかできるように私たちも切磋琢磨して、結構一日違いの公演とかやの、買ってみたいの生で、とりあえずだから普通にオタクしたいの。そう、そしてあくにゃんさん3回目お願いします。お待ちしております。ありがとうございます。ありがとうございます。ぜひ、はい、ぜひね、まあ、やっぱりオタク系のね YouTuber さんね方とはね、ちょっと仲良くさせていただきたいなという気持ちがありますので、よろしくお願いします。あの夢はでかくからハリウッドっていう感じでやらせていただいてますので、まあ、口にしたら結構実現することってあるって言いますか？あるって言いますから、ぜひよろしくお願いします。願いします。はい、っていう感じでね、今回の質問コーナーはこんな感じで終わりたいと思います。ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、無断ですお願いします。それでは最後一本締め、せーの、目指せ銀の盾。あー、She might kiss the water.